ではどうぞ。今宵も一人の志願者が己の野望を胸に捕らえと挑む。まずはご経歴をどうぞ。はい、ひろき38歳、最終学歴は岐阜大学応用生物科学部卒業、現在は個人事業主でコンサルや営業代行をしています。あなたの恋愛遍歴を教えてください。はい、初めて彼女ができたのが19歳で、まあ、それから大体ですけど12程度お付き合いしました。あなたが提案するデートプランは？アスレチックデートをしたい。恋の虎、恋愛版タイガートーキング。この番組は圧倒的な魅力を持つ虎に対し、志願者が虎とのデートをつかむため自ら考えたデートプランをプレゼンする恋愛トークバラエティである。デートをつかみ取れ、 Go to デート。今回のデートプランを詳しく教えてください。はい、まあ、平和島にあるトンデミ平和島っていうアミューズメント施設で、アスレチックを通して、仲良くなるっていうデートです。施設は、まあ、120分利用できるので仲良くなって、解散っていう形になります。はい、ということでお荷物を今日はお持ちなんですか？はい、そうです。これはどういった？あ、上にあると安心する。安心するから安心するから何か置いておきたい。可愛らしいですね。ですね、はい。僕もちょっと何か置いておきたいぐらい。何か置いておきたい。トンデミの平和島で。なんか初めて聞きました。僕もちょっと行ったことはないんですけど。ないんかい。はい。行ってみたいなと思って、ただまあ、トランポリンがあったりですとか、ロッククライミングあったりですとか、そういった、まあ、ドキドキを通して仲良くなるような。釣り橋効果を狙いつつ。あ、まあ、まあ、まあ、そうなればいいかなっていう。悪いねー。釣り橋効果を狙って。いや、狙ってはいないんですけども。いないですけどね、はい。心拍数を上げることによってね。まあ、そうですね。いいことないかなーって。これですね。計算高いね。いやいや、なるほど。いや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 、偶然性を。偶然で、はい、もう、もう一度聞きますけど、行ったことない、行ったことないということで。はい。ここ、私、行ったことあるんですけど、とんでもなく楽しい。大きいトランポリンってこんなに飛ぶのっていうぐらい飛べて、とんでもなく楽しいんで。トランポリン、はい、最近本当にやってみたいねって友達と話してて、ちょうど行ったんですけど。いつ？昨日、おとと。昨日？おとと？めちゃくちゃ最近ですね。行ったばっかりで。え、そう、うん、ローカルな遊園地の中の、トランポリンなんですけど、子供しか飛べなくて、そういうトランポリン。ああ、もうちょっとやめてください。子供向けのトランポリンと一緒にされてはね、困るんですよ、このトンデミのトランポリンは。もうすごいんだから。これはもうね、飛ばないと分かんない高さ。あ、そうなんだ。うん、飛んだら分かる。あ、トンデミはすごいって。なんか俺の方がプレゼント高くない大丈夫やっぱ経験者なんだそこは。絶対俺プレゼンした方が行きたくなるでしょ。ああ、ね、楽しそうですね。そうでもないみたいです。なぜなら一昨日行ったばっかだから。じゃあまあデートプランはね、この辺にしといて。髪型、ずっと長いんですかこれ。多分1年ぐらい伸ばしてまして。はい。はい、もうちょっと心面まで伸ばしたいなとは。あ、まだまだ伸ばすんだ。ってます。はい。割とね、この男性の挑発っていうのはね、ハイリスクローリターンなのかなと思ってるんですけど、恋愛においてはどうなんですか？これやっぱ振られますよね。はい。それ、どうなんだろう。でも人によるとは思うんですけどね。あ、あなたの意見をね、言ってみましょう。はい。私は、そうですね、短い方が。そう、でも、ね、個人の思想もあるので。伸ばす前は、まあ、短い状態で、あ、もう、今までは生きてきたの。そうですね、ずーっと2ブロックで、あ、それを高校生から変えてない状態なので、はい、もう短いのは堪能したので。なるほど。はい、その時の写真ってあります？免許証の写真は多分短いやつだった。はい、拝見しましょうか。あ、やっぱり短いよりは長い方が似合ってるのねってなる可能性もあるもんね。ああ、確かに、うん。ただまあ、完成形ではないんですけどね、今現在、進行形でね。進行形でね。あ、うん、もっと伸ばすんですかね。これは爽やか。
まあ、短い方がやっぱり。短い方がいいと思います。バッサリ言いかれましたね。でもね、頑張って伸ばしてるからもうちょっと、トランポリンで心拍数を上げて吊り橋効果を狙っちゃおうとした志願者。髪型が虎の好みに合わず早くも形勢が悪くなる。後半戦で戦況を覆すことはできるのか。まあこのままいくとね、ちょっとなかなか厳しそうなんでね、ちょっとまた別の角度からね、ちょっとね、今までの恋愛でこのパターンだったらうまくいくんだけどなみたいな、なんかあります？コミュニケーションは結構自信があるので、楽しませることに関してはなんていうんですか、話していくうちにまあ仲良くなることは多いかなと思います。それはね、コンサルに営業代行ですから、はい、それはね、トーク力なんてやっていけないですよね。しかも個人事業主でね、これ期待できますね。なんでまあ、もはや場所はどこでもいいのかなっていう、トークいらんよね、このデートプランだと。まあ確かにそれ究極飛ぶだけですから、ね、究極いらないですけど、はい、まあ合間合間にちょっといろいろ、はい、その飛ぶ合間にね、一回飛んでなんかうまいこと差し込んで、どうですか、どうですか、飛んでますか、どうそれ飛んでるわ。例えばですけど、困ってんじゃん。本当にトーク力あんのかなこれ。ちょっと怪しいな。なんかその解釈に感じな感じなんで、こうどうしてこういうこと言ったのか。つなぎみたいな感じと解釈って感じがもしかしたら。よう分からんな。じゃあ一回もうやってみようか、ツーショットトーク。よーい。あ、趣味とかは何かあります？趣味は最近銭湯とか、銭湯温泉とか、はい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 、源泉サウナ好きなんですか？そしたらサウナ好きです。ああの整うやつですか？あ、そう、水風呂。ちょっとよくわかんないですよ、あれ。整う感覚がもうどうなっちゃうんですか、あれ。血が巡るみたいな。はあ、なるほど、うん、ちょっとあんまわかんないですけど。はい、カットどういうこと。はい、お疲れ様でした。でまあまあまあ一旦ね、感想聞いておきますか。感想ですか？いや、うん、楽しかった。絶対楽しくないわ。全然共感してくんないし。どういう考えで今やってんのか教えて。いや別にどういうっていうのは、なんかいろいろ話をこうする中で。戦略ないんかい、コンサルかい。それで戦略持てよ。使えるかな今のトーク。不安だな。でも毎回入れます。なんか私もちょっとなんか聞く側に徹しちゃったんで、あの普通すぎてた。いいのよ、トラは頑張んなくていいのよ。厳しく行くんだってトラは。優しいって。そうですか。でもね、視聴者さんが大事ですからね、面白くしたいです。でも10人ぐらいお付き合いしたんですね。で、ね、最長5年で結構付き合いましたね、はい、10人っていうとね。まあそうですね、まあ、でも年齢も、はい、そっか、はい、年齢が、若いですね。38歳なんだ。そうです、そうです、はい、見た目若っていうか。これいいとこじゃないですか。ちょっといいなと思ったら、まあ、付き合ってもいいんじゃないかなとか、僕はもうちょっとあの深い関係になったらいいんじゃないかなと思ってるタイプなので、付き合うってお互いが好き好き付き合うみたいな理想ですけど、まあ世の中そんなことなかなかないのかな。どっちかがいいな、どっちかまだみたいなのがある中で、うんうん、まあお試しでもいいのかなと思ってますし、3人に付き合ってみて、まあそこからじゃあ本付き合いでみたいな。あ、もうそれでも、はい、やっぱ無理だわっていうのは全然 OK ですし、うん、ということをされてるみたいですけど、どうですか？ということをされてるみたい。はい、でも全然個人のね、なんか恋愛観だから全然良いと思います。あの個人的な意見は、個人的に、はい、でも別にそんなに気にはならないかな。試しに付き合う場合も、私は好きになるかもしれないで付き合ったことあるから、それは言い換えるとお試しだったのかもしれないなって思うので、
気持ちはわかるなって一つです初めて今日考えられた気持ちはわかるなよかった最後にね、何か分かり合えるところがあってよかったですデートプランは主催のプレゼン力に潰され、容姿は虎にはまらず、得意と自負するトーク力は一切不発に終わった志願者。終盤戦、恋愛感で共感を獲得することができたが、ここまでの劣勢を巻き返すことができたのか。志願者ひろき38歳営業代行、まもなく最終決断を迎える。全員初対面。あなたにぴったりな出会い。企画部。最後ですね、一言いただきたいと思います。ラストステートメント、まあ短い時間でなかなかこう人となりが分かんないのかなという部分もあるので、まあ一度こうデートしていただいていろいろと知りたいですし知ってもらえればと思います。お願いします。壁側をお向きくださいファイナルジャッジメントタイム。はい、決まりましたか。お直りください。それでは最終決断お願いします。はい、連絡先交換。共感できることが少なかったっていうのはちょっと私の責任ではあるので。あなたは悪くないちょっとサウナの話はあまり良くなかったかなってあなたは何にも悪くないよ、うん、このような結果になりましたけれども、感想をお願いします。はい、なかなかまあ短期間でっていうのは難しい部分があるのかなと、まあ、思うので、まあ、なるべくこう長い目で見ていただけると嬉しいかなと思います。髪切りましょうかお疲れ様です。あ、すいません、締めるところ締めるところね、すいません、どうぞお疲れ様でした。お疲れ様でした。言葉が被ってうまく締められなかった秀才坂本、終始劣勢を覆すことができなかった志願者、志願者ではなく視聴者に寄り添う虎、三者三様の思惑渦巻いたタイガートーキング、恋の虎は次の志願者を待つ。